ねシェリー。大魔術師の住む家はまだ？この橋を渡ったところに住んでいるって聞いてるけど。どんな人なのかな。楽しみだな。みんな早く早く。へい、ずいぶん楽しそうね。だってさ、偉い魔術師に会えるなんてめったにないんだよ。おいら先に行って。おっと待ちな。は？てめえら帝国の連中だな。俺の生きてるうちはこの橋は渡らせねえぜ。ちょっと待ってよ。オイラたちは帝国軍なんかじゃないよ。オイラたちはこの先に住んでいる大魔術師に会いに来ただけなんだよ。ジェシカ様に会いに来ただろ。おめえらのようなどこの馬の骨ともわからねえ連中をジェシカ様に会わせるわけにはいかねえな。とっとと帰りな。ちょっと待って。私はカルザスの王女シェリーよ。大魔術師様にどうしても教えてほしいことがあって。カルザスの王女様だって？こいつは傑作だぜ。王女様がこんな辺境に来るわけねえだろ。なんですって姫様、ここは私に。お久しぶりですね、レスター。お前はキースじゃねえか。いかにも。これは失礼しました。お噂はキースから伺っており。噂ってどんな噂なの？いや、大した話じゃありませんです。いいっす。あんたまあ落ち着いてください、お姫様。まずはジェシカ様。野郎ども、ここの守りは任せたぞ。わかりやした。ジェシカ様にお会いしたいというものをお連れしました。ようこそ皆さん。私がジェシカです。この人が何百年も。はじめまして、ジェシカ殿。私はエルウィンと申します。あなたに伺いたいことがあって。闇の剣アルハザード。そしてあなた方が知りたいのは。すごい。どうして分かっちゃったの？世界に満ちた邪悪な波動。そして各地へ侵略を始めた帝国軍の動き。それは闇の魔剣。すごいや。そこまでは。この波動からするとアルハザードはまだ完全ではないようです。そのために帝国より先にダークロッドを手に入れたいんだ。帝国にアルハザードの力を使わせないために。ダークロッドは聖地レイテルにあります。聖地レイテル。なるほどな。まさかそのような場所にあるとは。その声はエグベルト。エグベルトだって？レイガルド帝国を陰から支えてきた伝説の魔術師だ。魔導を志す者でエグベルトを知らない人なんて誰もいないよ。私も聞いたことがある。その強大な魔力ばかりが策略にも長け、多くの国々が戦わずして帝国の支配下に落ちたという。おお、よくそこまで知っているな。しかしお前たちにはここで死んでもらう。エグベルト、やめるのです。いくらあなたとて彼らに手を貸すならば生かしておくわけには参りませんな。エグベルトてめえ、よくもジェシカ様の前に顔を出せたもんだな。せっかくだ。誰かと思えばレスターか。お前の部下は先になんだと。許さねえ。バカめ。相手がこの私一人とでも思ったのか。エグベルト様、手はずが整いました。なんだ、油くせえぞ。気をつけろ。何か企んでいるぞ。